チロちゃんの降りてるのを見たら多分一発でお兄ちゃんがやられてる。チロ。あれ、小豆が飛ぶんじゃん。いきそうな気がする。ほどほどね。なんか歯が噛まれてるような気がする。何もしない。何これ。ね、これ寝てんの？この絵意味わかんない。全く降りる気配がない。あずきは今日は降りない。降りると言ったら来る。何でも来なきゃんか。あずきも行きな。助けな。まだ来た。ほら来た。もうダメだ。耳どんだけかゆいの？びっくりした。びっくりしてる。何